はいどうも、なおちんです。さあ今日もドラクエ10オフラインやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは行きましょう。さあ今日はこの職業を使ってみようと思います。舞踏家ですね。おそらく強い、おそらく強いと思う。なぜかっていうと、舞踏家の専用スキルですね、これ、タメル3です。一発でテンションを 50% 上げれるので、必殺技がね、使いやすいんだよね。で、必殺技でガシガシ攻めていけば、だいぶ早く倒せるんじゃないでしょうか。はい。まあ、とりあえずダークネビュラスと戦ってみましょう。それでは、行きましょう。ちなみに、装備ですけども、扇を装備してます。スキルパネルを入れた時に、扇と、紺と、素手は、攻撃力がほぼ変わらなかったんだよね。なので、回心率の高い扇にしました。まあ、素手もね、回心率高いんだけども、素手は、属性がついてないじゃないですか。扇は、雷と風属性がついてるので、属性攻撃ができるっていうことで、これをつけてます。はい。どうだろうね。まあ、最初のターンで2回行動が出れば一気にテンションマックスに行けるでしょ。それがね、出ればめちゃくちゃ強いと思うんだよな。で、さらに行運流水を使って、プラス4ターンぐらいか、マックスの状態でいられるので強いんですよね。どうだ？ああ、行かないな。まあまあ、行かないこともあるけども、行った時はものすごいラッキーということで、行きましょう。おお、素晴らしい。素晴らしい。バイキが入ってるので、いい感じですね。うん。で、次の、ターンで、マックスなるっしょ。でも2回攻撃はならないのか。フォースブレイク入れましょう。どれぐらいダメージいくだろうね。おそらく7000とかそれぐらいのダメージは出るような気はしますけど、おーやぶねーあぶねー。ほら、もうすでに必殺技が使えるっていうのはすごくいいよね。あ、一括は効かないな。で、扇は扇乱舞が強いよね。6回攻撃なので、どれぐらいダメージ出る。バイキ入って、属性も下げてるので、どうだ？5000？ たった5000か。属性下がってるよね。ああ、そうか。ならやっぱり敵の防御力を下げるやつが結構重要だな。うん。そうか、そんなもんか。いや、もうちょっと驚くようなダメージが出るかと思いきや、そうでもねえな。 OK、 もう一回いってみましょうか。2回攻撃でね、しっかりとダメージ与えていければ絶対強いはずだからね。はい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 。やっぱり効くね、効く。おー、ギランブ。あ、でも5000、会心出ても5000ぐらいか。あ、6000、5、6000はいくけども、そうか、思ったほどのダメージはないっすね。もうちょっといくかなと思ったんだけどな。いやー、残念すぎるなー。やっぱり、攻撃力が低いんですよね。攻撃力が。パネルをね、ゴリゴリに入れたとしても、ヒューザーよりも攻撃力が低いので、ちょっと厳しいかなー。これだったらば、遊び人でレボルを入れたり、あと、バトマスでゴリゴリ攻撃していった方が、強いんだよな。バトマスの天下無双を、
倍機と属性ダメージを下げてやると、あれ、8000近く入るんだよね。それに比べてこれか。やっぱり、ステータスが低いって、ものすごい弱点ですよね。下級職のステータスがもう少し高ければ、せめてね、攻撃力が、900近くあれば、違ったんでしょうけども。これが下級職の限界か。いやー、タメルさんはね、絶対いいと思ったんだけども、ダークネビュラスにはちょっと微妙な感じでしたね。他のボスには、まあ、効果的なところもあるかもしれません。最高度を最初の一発目のターンでできて、マックスになれば、まあ、すごく強いので、いいんだけども、ちょっと残念でした。はい。ということで、今日は武闘家を使ってみました。残念でした。はい。では、またやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。